停止信号です。少々お待ちください。こちらは岩沼行が停車しました242円運転士です。どうぞ。お待たせいたしました。まもなく終点の岩沼です。5番線到着、お出口は左側です。車内に忘れ物ないようよくお確かめの上お降りください。